雄略天皇の歌。子もよ、みこもち、福祉もよ、みぶくしもち。この丘に、な、つますこ、家きかな、な、のらさね。空みつ、大和の国はおしなべて、我こそおれ。しきなべて、我こそませ。我こそは、のらめ。家をも、なおも。ねえねえ、きれいなかごを持って、そこでナッパを積んでるかわいこちゃん。どこに住んでるの？名前教えてよ。俺のこと聞いてくれるの？嬉しいな。俺はそこら中大和の国を治めてるんだぜ。俺から教えるよ、名前も家も。だから俺と結婚しようよ。中野大江の王子の歌。かぐ山はうねびを押しと耳なしと愛争い引き神代より核にあるらしい。古も鹿にあれこそうつせみも妻を争うらしき。かぐ山はうねび山を妻にしようとして耳なし山と争ったんだってさ。神代からそうだったらしいよ。昔からそうだったから今でもうねび山を妻にしようと耳なし山と争ってるんだってさ。いつまで続くのかね。ところでさ、同じように三角関係に悩んで自害した娘の桜塚っていうのがうねび山のふもとにあるらしいよ。そんなことにならないようにうねび山も両方とよろしくやればいいんちゃう？ご視聴いただきありがとうございました。気に入っていただけましたら、ぜひ高い評価、コメント、チャンネル登録をお願いします。またお会いしましょう。